にこの活動を始めました。私自身も10代の頃は家が安心して過ごせる場所ではなくて夜の街をさまよう、そういう生活を送っていました。でそういう時に街で声をかけてくるのは手を差し伸べようとする人ではなくて、性売買や性搾取に斡旋する業者、またいくらでどう、ホテル行かないとか声をかけてくる回収者、本当にこの人たちしかいなかったんですね。で今でもそういう現状は残念ながら変わっていません。そういう状況を変えたいという思いでコラボの活動を始めました。でコラボの活動は当事者たちが自分たちに必要だったこと、ご飯が食べられることだったり、寝るところがあったり、暮らせるところがあったり、そういうことを当事者たちで自分たちで形にしてきた、それが私たちの活動です。なので活動を始めた頃はこんな攻撃にさらされるなんてもう全く想像もしてなかったんです。ただですね、特に2014年に JK ビジネスの実態を当事者たちで告発をしました。でその頃からこうしたデマや誹謗中傷の攻撃というのは始まって年々ひどくなっております。で中でもこの最近バスカフェ、私たちが10代の少女たちに夜の街で安心して過ごせる場を作ろうと始めたバスカフェで使用しているピンクのバスが切りつけられたこと、このバスです。これは本当に私たちにとってとっても怖かったですし、深く傷つきました。このバスは皆さんが思うようなただのバスではなくて、私たちにとってはこれまで女の子たちと作り上げてきた、その出会った少女たちと作り上げてきたその安心安全な関係性や空間、これを壊してやる、そういうメッセージだというふうに感じました。私たちの体、私自身の体が切りつけられたかのような、そういう痛みを深く感じましたし、恐怖も感じています。でそんな中でもですね、私たちコラボとつながる10代の少女たちや当事者の女性たちも今本当に不安や怒りとか悲しみとか傷つきも感じながら、それでもやっぱりこの活動、そしてこういう関係性、こういう場所を守っていきたいと声を上げています。私もそういうみんなの存在に励まされて、今日皆さんにこういう被害を受けてるんだっていうこと、この現状をお伝えしたいと思いました。私たちはこれからも性暴力や性搾取のない社会に向けて活動を続けていきたいと思っておりますし、少女たちや女性たちにとっての安心安全な空間や関係性、これを守っていきたいと考えています。どうか皆さんにそのために支えていただきたいですし、ご理解とご協力をお願いしたいと思います。本日はありがとうございました。